TS-185 でございます。はい、壊れちゃったね。はい、で高速道路を快調に飛ばしてたらしいんですけど、はい、110キロぐらいメーターで110キロぐらい出てる。はい、そしたら突然ね、はい、なんかこと切れたみたいで、でキック最初降りなくて、そしたらなんかこうやってたら一応動くようになったんです。そう、ただスカスカ、はい、そんなようなことらしいです。はい、で失礼、近所のバイク屋さん、近所って そっからあれなんですかね、うん、その場所からねで行ったみたいなんで、そこにとりあえず運んでもらってね、うん、それで、見てもらったらしいんですけど、まあ、プラグ外してそこからこう圧縮測ったらね、ないから全然圧縮が、だから多分ピストン割れちゃってるんじゃないですかねっていうこと でかなり修理がかかると思いますと。で部品が買えるお店だったら直せると思いますが、多分結構お金かかると思いますみたいなね、まあそんなようなね。はい、でまあうちで販売してる人なんでね、はい、で最終的にうちに、はい、レッカーでね運ばれてきたと、まあ、いうことでございます。でとりあえずヘッドは上げたんですが、とりあえず何も上げてないというから、とりあえずねお客さんちょうど一緒にレッカー屋さんと一緒にねお見えになったんで、でとりあえずシリンダーヘッド外して、そうするとここねもうこうすんげえ傷入ってるの、破片が飛び散ったんでしょ中でね、うん、で傷でね、はい、ね、なってます。はい、そして、ピストンは割れてますね。はい、これで、ピストン割れてちょっと、はい、でまあ、今キックは、まあ、まあもう今更ちょっとあれなんでちょっと動かしちゃいますけどね、こういうふうにね、はい、でかなり削れてるかな、はい、なので、直さなきゃいけないんですが、まあ、結局ね、まあ、修理ということでね、はい、お預かりしたんですけど、1体ね焼き付きでやっぱり修理してるんで、これ焼き付きって言ってうちで販売した車両がみんな戻ってきたら、とてもじゃないけどできなくなっちゃうと、何もできなくなっちゃいますねってね、そんなことないですけどね、はい、ね、はい、こんな感じに、ね、なってますね。はい、排気側だけなのかね、どっちかというとね、うん、排気側だけなんですけど、この、まあ、ピストンねこうね、ほらこう割れちゃってね、うん、これピストンリングじゃないかなね、ちょっとね、はい、なので、まあ、例えばクランクケースの中にねその破片がいっちゃってると、まあクランクケースでもこのツーストだからあれなんですけどね、なので、ちょっとですね、まあ、修理、はい、でシリンダーね、ボーリングだと、もうボーリングでも多分ね今ね探さなきゃいけないんでね、ボーリング屋さんね、すぐやってくれるボーリング屋さん探さなきゃいけないんですけど、近所っていうかねで頼んだところはもう多分、ね、前のやつまだできてないんですよ。はい、もう3ヶ月はいってないかな、2ヶ月は経ってると思うんですけど、2ヶ月半ぐらい、3ヶ月しか経ってんじゃないかな。いやー今させ込んでるんですぐできないですよなんて言って、多分で電話しても今繋がんないしね、全然ね、はい、お休みなのし、ね、夏休みなのかもしれないですけど、そうだから困っちゃいますよね。うーん、なので、ね、なのでちょっとまあそういう都合上ね、もしまた頼んでも年内やってくんないとかね、いや年内ってまだ4ヶ月ぐらい、平均3ヶ月ぐらいかかってるから、次頼んでも多分やってくんないと思いますよ、うん、なのでそれがねすんごい出してると、毎週のようにね、お得意さんだっていうなら話は別かもしれませんがね、忘れた頃にやってきてね、頼むようなあれだと、いや相手にしないよっていう感じだと思うんですよ。そう、うん、そんな感じなんですよ、うん、だからいいとこ探さないけどね、いいとこ探さないけどね、まあやっぱりボーリングだからね、中間作業でしょ、ほんとちょっとの作業だから、それがにすごい時間かかっちゃうとね、うん、そうなんでちょっとまあとりあえずだからシリンダーね、新品でよければまあそんなにかからず、また時間はいくらでもいいっていうおっしゃるんだけど、うちとしても困るでしょ、やっぱ半年とか置きっぱなしでずっとね、うん、なんでまあ
まあ、予算的に、ね、まあ、いくらぐらいだったらっていう話を伺って、それとも新しいの買うほどではない金額だから、ね、だからそれこれと、うん、ビストンと、あとちょっと開けてみてね、どんな場合なのかね、まあ、芯で抜いてね、はい、っていう感じじゃないですかね。うん、まだ距離2000キロなんだ。もったいないね。2000キロしか走ってないんだもんね。はい、どんなのね。はい、まあ、とりあえずね、あの、ね、車外のチャンバーになって、はい、なんかね、110キロぐらいでもう回転数的にはなんか7000ぐらいしか行ってないって話なんですけどね。そんな、ま、そんなもんでそんなに行っちゃうんですか、スピード出ちゃうんですかね。はい、ね、うん、すごいですね。はい、でこれほらなんか色ね、あの、なんですか、ポルシェとかの色なんですか、なんかね、こういう色があって、はい、ね、それに全部こう塗ったんですよね、最初ね、新車外して送ってね、はい、持ってってで塗ってるんですよ、後ろと横とね全部ね、はい、そんな感じでね、はい、ここの隙間あったかな、あ、そこマフラーがないから違和感があるんだ、本当はマフラーね、チャンバーがこういう風に走ってるでしょ、なんかないからね、なんとなくこんなに空間があったかなとかふと思ったんですけどね、違和感がね、そう下にね、ね、マフラーっていうかこれ外すとちょっとここのとこまた新しくしなきゃダメですね、うん、そうやっぱりヘッドも変えた方がいいですよね、やっぱりね、なるべくお金かけずに直すっていうことであれば、まあここはちょっと少しこう削ならしてね、でも結構いってるね、結構気づいて ね、何が起きたんだっていう感じですけどね、はい、ここにねスズキのマークが入ってメイドインジャパンって、これだよね、素晴らしいね、焼き付いちゃえば素晴らしいも何もないですけど、そうね、焼き付くのね、で、あの、過去やっぱり壊れるみんな高速道路ですね、あの高速道路を走るように想定してないと思うんですよ、そういうと排気量が185なんだから高速道路普通に走れるだろうみたいに言われちゃう場合もあるんですけど、あのそういうバイクじゃないっていうのも常々言ってる お伝えはしてますが、あの草むらとか走る方がいいですよ、草むらこんなとこ行くのかよっていうぐらいの方が楽しい、スピード出ないしね、スピード20キロぐらいでね、草むら走るとかね、そういうのにはまあいいと思う、まあ大丈夫なんだ、やっぱり高速道路をバンバン走るみたいなのはやっぱりね、うん、冷却が追いつかないとか冷却じゃないですか、これの場合はなんですか、なんかすごい暑い日ね、うん、高速道路をぶっ飛ばしてたら壊れた、ね、これメーカーこれが例えば普通の日本のその当時ね、当時だったらクレーム処理直せるんですかね、どうなんですかね、当時だったらねただまあ GP ですよ、うん、ね、GP 直すっていう ね、はい、ね、いや結構な40万円ですよね、40万円だってこれ死んだらけで10万すんだからはい、工事はそんなにしてないんですよ、工事数万円だと思います、10万もいかないですね、はい、クラフケース割っても10万いかないんじゃないですか、はい、お店によると思いますけどね、もちろんね、うん、有名なお店だったら行くと思いますけど、はい、うちはそういう店じゃないからね、はい、行きませんが、はい、こればっかりだったら大変だな、何代目ですかね、焼き付きね、4代目、5代、1台はうちで販売してない車両1回やってますね、それシリンダー入れ替えでいいっておっしゃったんでシリンダー入れ替えでやってますね、あとうちで販売した車両1台あるでしょ、焼き付き1回直したでしょ、で次、あでもそんだけ、あとそれでしょ今やってるやつ全部で4台ぐらいですか、あそんなに焼き付きないですね4台焼き付いてるやつあれだよってね、うん、これは完全にね、もうこれ一番ひどいかな、ピストン割れちゃってるからね、うん、やばいですよね、はい、まあそんな感じでですね、ちょっとあの、はい、修理がね、あのまずいですよ、修理ばっかやったらね、まずいです、はい、まずいですね、販売したんだから売ったんだから直せみたいな感じだったらね、でも誰でもねお金修理代出せるわけじゃないからね、
結構な金額いっちゃうよね。でボーリングいやそのお金かけたくないからじゃあボーリングでって言った時にボーリングで何ヶ月も待たされるとね、外して状態でずっと置きっぱなし、そういうのが1台増え2台増え3台増えってなってたらしゃれなんですよね。こんだけの暑いさなかだしね今ね、はい、やっぱりあのあれですかね、今後他方はねオイルタンクは今後の方にはあの 100% 化学合成のオイルを混ぜて、はい、それですっ飛ばす高速道路走んなきゃ多分そうそうならないと思う。あと長い下り坂とかね、エンジンブレーキ使って降りるみたいなことしなければ、そうそうはねあれしないと思いますけど、どうなんですかね。ねえ、とね、うん、難しいね。難しいな。いやー、たまんねえな。はい、ということでね、はい、TS-185ER、はい、ね、もう一台もあるんで早くね直してね、はい、と思うんですけど、やってくんない、どっかないですかね、やってくれるとこね。ね、すぐね、すぐやってくれる。そんなあのすぐっつっても今日やって明日とかそういうこと言ってんじゃないですよ。まあいいとこ 2週間ぐらいでやってくれるところ、さすがに3ヶ月4ヶ月になってくるとねちょっとね厳しいなっていう感じしますもんね、はい、そうで、おそらくやってくるね、あ嫌だったらやめていいですよ、ここ行ってくださいっていう感じだろうから、やっぱそういうのはあると思うんで、だからね、そういうとすぐやってくれるそういうところを見つけなきゃね、あ他行ってくださいって言われて、あ分かりましたって言ってね、うん、ねヤフオクにありますかね、ボーリングね、やります。サスペンションとか最近ちょっと前からありましたけど安いんですよ。ボーリング難しいね、どうなんですかね。ちょっとね何でもいいわけじゃないのかなとかね、いろいろ思うんですけど、はい、ちょっと有名なね、ね、そう、ありますよね。何故ボーリングとか。さすがにでも3ヶ月4ヶ月かかるのかな、聞いてみよう。もしかかんないんだったら今度からそっちにね、送って、やってもらってね。うん。その方がいいですよね。そう、しかも何も売れてるとこだしね。うん。その方が、適切になっちゃうね。うん。いや別に悪口を言ってるわけじゃないですよ。頼んでるところの。ね、頼んでるところは。ただ、置いてあった、なんか Z2 だかなんだかは、もう3年目だって言ってましたから。やって始めてから。まだ完成してない。何年かかんだろうね。頼まれた方はね。頼んだ方はね。いや、まだかっつって。そうだよね。それが3年かかるんだったら、ボーリングだって3年かかってもおかしくない。